ライダーでございます。虹色映像始まっておりますが、勝手に、はい、今回はカバー歌いました星野源の夢の外へちゃんと覚えてない、はい、まあ、過去の映像をね使っておりますけれども、まあこの歌がまあ好きだったっていうのと、まあ改めてやることないかなっていう感じかな、それで採用しました。なんか正直うまくはいってないんですけど、うん、まあいいかと思って、なんか、うん、1曲だけカバーのやつを復活させてもいいかなっていうので、これだけですね。あとまだ他にも過去映像もうちょっと復活させますけど、あとは確か全部オリジナルなはずです。はい、というわけでね、まああの星野源、今もう今やトップアーティストですよね。確かこの曲で一応ヒットはしてるんですよね、確かね。でこれ CM で聴いて、ああいい歌だなっていうので、そしたら星野源だって、ああ、あの俳優のっていう感じになりましたけども、僕的にすごくヒットしてる曲、他恋とかあれが、まあ、嫌いじゃないけどそんなになんです。だから夢の外への方が好きで、他の曲がね、なんかそこまでその歌いたいっていう感じにならないんですよね。それでこの曲を歌っております。というわけで、はい、もう以上なんですけど、これから、仕事に行きたいと思います。朝ですね、はい、朝日でございます。よいしょ、まあ、雪も、落ち着き、雪の量は落ち着いたんですけど、その代わりね滑るんでね、道路この辺を気をつけて、どうしようもないときは気をつけようがないんですけど、まあスピードはまあ出さずとか言って出して、すごい、まあ、気にしながら、まあ動物ですね、動物飛び出してくるのは怖いですね。まあ一番怖いのは鹿だけど、動物よりも僕は対向車かな対向車がこっち来たらもうアウトだろうっていう。でも今日のね、そこ綺麗だなと思います、すごく。だからもうちょっと外をね映したい。別に喋ることもないんで音消して、僕の、オリジナルの CD 音源を久しぶりにこう後半にね、エンディングテーマ的な感じで、聞いてもらえたらなと思います。ということでどうぞ。幸せですと渡されたら、僕はきっとばらまくだろう。あなたが抱えたほんの少しの問題も打ち明けてくれたら、きっと答えてあげるのに。暁
の空に浮かぶ船から見えるのは涙も出ない祈り。守ってあげたいとかそんな気は全然なくて、邪魔はしたくないから邪魔もされたくない。煩わしい駆け引きが何重もの壁を作り出す。空から見れば苔だって部屋の中で笑ってる。一人じゃどうしても行き詰まってしまうこともある。叶えてあげたい願いも知らなきゃ星は光らない。暁の空に一瞬流れて見えたのは隠してた本当の涙。ああ街を霧が晴れていくように今日も僕の船は消えていった。誰にも気づかれずに僕が抱えてるほんの少しの問題も誰かに打ち明けたら今日を迎えられたかな。暁の空をさまよう船から見えるのはあなた